申し上げます。エルウィンら光の勢力に城門を突破されました。またかの者たちの中にレアード様、エグベルト様両名のお姿が。報告ご苦労。そうか、二人がエルウィンの元に渡ったか。はっ、待っていたぞエルウィン。そしてレアード、エグベルト。レオン、まだ戦おうというのか。俺たちの求めるものは同じではないのか。言うな。陛下が築き上げたこの帝国は倒れてはならぬのだ。また以前のような。レオン様、エルヴィン殿、私をレオン様のところまで行かせてください。レオン。ならば私も行こう。一人より二人の方がよかろう。レアード、エグベルト、いいのか。危険だぞ。もとより承知。それにレオンの胸の内を知る我らだからこそこの方法が有効になる。頼んだぞレアード、エグベルト。来るがいい。レアード、エグベルト。我が命に従いその姿を現せ。目を覚ましてレオン。
レオン様、我々の話を聞いてください。黙れレアード、くどいぞ。いいえ、たまりません。レオン様にベルンハルト様の二の舞を演じてほしくないのです。レオンよ、自分に素直になれ。これから選ぶ道がどれほど茨の道であろうとも、お主を我らが必ず支えてみせよう。だが私はやるな。まだまだ上を目指す。レオン様をお守りしろ。
腕が上がったわ。